甲子園の海とで本当に最高だったね。まさかこんなに晴れるとは。アイスでも買って帰ろうか。親愛なるお客様、いらっしゃいませ。わあ、このカラフルな飲み物めっちゃ美味しそう。いらっしゃいませ。ちょっと待ってね。ご来店ありがとうございます。ご来館いただきます。次回おごさしください。私たちめっちゃ時間かけて創作してるし AI 技術も使ってるのに、なんでプラットフォームはいつも制限するの？私もすごく不思議だよ。ちゃんとオリジナルの作品なのに、なんで圧力かけられるんだろう。でも私たちの動画はすごく丁寧に作ってるし、キャラクターデザインや衣装のトレンド、ストーリーの構造も新しいのに、そんな努力が無視されてるなんて。そうだよね。私たちすごく頑張ったのに、ちゃんとした評価がもらえなくて本当に悔しいよ。ねえ、今どうしたらいいと思う？諦めるべき？それとも続けるべき？やっぱり続けるしかないと思う。でもバランスを見つけて、もっと多くの人に私たちのアイディアを見てもらえるようにしたい。でもプラットフォームのルールがいつも変わるから、私たちの作品がずっとルールに合ってるかどうか確信できないよね。そうだね。もしかしたら他のプラットフォームを探ったり、自分たちで投稿してみるのもいいかもしれないね。制限を受けるリスクを減らすために。本当に自分たちのスタイルを見つけて、プラットフォームのルールに縛られずにやっていきたいよね。きっと大丈夫だよ。私たちが続けて創作し続ければ、いつかきっと認められる日があると信じてる。一緒に頑張ろう。初心を忘れずに自分たちのスタイルを見つけよう。その通り。絶対できるよ。ファイト。もういいや。どうせもうどうにもならないし、白昼夢でも見た方がいいよ。そうだね。初夢を見るのが一番だよ。あれ？この女の人、どこから来たの？すごく不思議な感じがする。本当にすごいね。